エアコン高すぎるのにこれからもっと高くなるって？そうなんです。特にスタンダードモデル、安いモデルの価格上昇が今懸念されています。これらのモデルをご検討中の方は悪いことは言わないんで、今買い替えた方が良いかもしれません。それにしても一体何が起きているんでしょうか。今回はそのあたりの解説と、もしかしたら最後になってしまうかもしれないスタンダードモデルの各社の特徴や評判を紹介していきます。それではやっていきましょう。皆さんはエアコンの2027年問題をご存知でしょうか。これは今から3年前の2022年5月に経済産業省が定めた次期省エネ基準で、現在販売している家庭用エアコンの省エネ基準をさらに引き上げるというものです。2027年以降はこの基準を達成しないと販売できなくなることが決まっています。それの何が問題なの？だってあと2年待てばより省エネになるんだから、その時にエアコン買った方がお得じゃん。と思う方もいらっしゃるかもしれませんが、こちらをご覧ください。これは現在販売されている大手4社のエアコンシリーズを左から高い順に並べ、省エネ性能を記したものです。実はこの省エネ基準を達成しているかどうかはすでにこのマークで判別することができ、緑マークが達成済み、オレンジマークが未達成です。両方書いてあるのは同シリーズ内でも適用上数によって達成していたりしていなかったりしていることを表します。緑のマークが大きい場合は達成済みのモデルが多く、同程度であれば半々といった具合です。少しごちゃごちゃしていますが、頑張って調べましたのでご理解いただけると嬉しいです。さて、こうしてみると半分以上は未達成であることがわかります。つまりこのままいくと2027年には各社の注意モデル以下が消え、高いモデルしか買えなくなるかもしれないということです。上位モデルはいろいろな機能が搭載されているので、実際にエアコンの最低価格が15万円とかになることはないかと思いますが、今回ご紹介するようなエアコンのスタンダードモデルは最安のものだと5万円程度ですが、それが10万円程度まで値上がりすることは十分に考えられるでしょうか。エアコンはそもそも省エネ基準ギリギリを各社競っているのが現状で、その技術自体は何十年も前に確立しており、成熟家電と言われています。要はここからすごい進化は難しいということです。省エネ基準が上がる分を都合よく技術でカバーすることは簡単にはできず、それはそのままコストに影響してくるでしょう。具体的には各部品を高価なものに変えたり、本体は大きくはなりますがフィンを大きくして表面積を稼ぐことになるでしょうか。ソフトによる制御では限界があるでしょう。2027年の買いモデルは現上位モデルの廉価版が位置づけられてくる流れとなるかと思いますが、おそらく現行よりは高くなるでしょう。白物家電は薄利多売な商売なので、たとえ1円でも徹底的なコストダウンがされる世界です。現行と据え置きの価格はなかなか難しい気がします。そうなんだ。やばい、早く買わないと。いつ頃買えばいいの？来年2026年は駆け込み需要により在庫不足などが予想されるので、買うとしたら2025年がいいでしょう。夏場は混雑が予想されるので、できれば秋以降の落ち着いた時期、買いモデルのモデルチェンジ時期は冬なので、型落ちを狙うならそこですが、そもそもがかなり安いのであまり気にしなくても問題ないかなと思います。なお、経済産業省の関連資料である告示28号には、出荷台数により加重した調和平均値が目標基準値を下回っても不問とするような文言があります。これはエアコン全体の出荷台数のうち、あまり売れない人気のない区分であれば基準値を下回っても販売を認める特例措置です。ですが区分はユニット形態、冷房能力、仕様となっており、この中で何が該当するのかわからない上に、皆さんが普段買われるような壁掛けタイプは出荷台数も出るかと思いますので、
この特例を受けられないと思っておいた方がいいかもしれません。ちなみに今年来年と駆け込み需要、いわゆる特需が予想されますが、家電メーカーではこういった流れはあまり歓迎されません。特需は需要の前借りなので、今後数年は売上落ち込みの反動があります。過去それで業績不振に陥ったメーカーをいくつも見てきました。とはいえ、これをご覧になられている皆様におかれましては、特に気にせず、この動画を見て、古いエアコンがあったからこれを機に買い替えよっかなとか、いつか買おうと思ってたけどもう今しかねえと感じた方は、ぜひこの機会を逃さず購入の検討をしてみてください。なお、いつ、どこで、どれくらいのパワーのエアコンを選べばいいかについては、こちらの動画で詳しく解説していますので、気になる方は後で参考にしてみてください。始まるよ。それでは早速、大手5社、ダイキン、三菱電機、パナソニック、日立、富士通ゼネラルの比較をしていきましょう。まずは暖房能力。各社の暖房最大能力を比較します。このグラフは各メーカーの6畳から18畳用の暖房最大能力です。横軸が適用畳数、縦軸が暖房能力となります。この数値が高いと暖房がよく効くのに加え、温まるまでの時間も短くなります。14畳モデルから性能が上がっているように見えますが、これは14畳を境に電源が 200V となることが多いからです。コンセント形状も変わってきますので注意が必要です。6から10畳クラスのモデルではそこまで大きな差はありません。昨年までは富士通ゼネラルが少し高めでしたが、今年は各社に合わせてきた印象です。12畳モデルではダイキンが高いです。14畳以上となると富士通ゼネラルが他社と比較すると大きく見劣りします。このように適用畳数によって傾向が変わるので、自分の狙っているモデルはどうかチェックしておくといいでしょう。続いて冷房最大能力。こうしてみると冷房の方は適用畳数によって多少の優劣はありますが、そこまで大きな差はないでしょうか。口コミでは各社のエアコンのパワーに関して満足されている方が多かったですが、上位モデルと比べると数値で見劣りする分、特に暖房の効きを指摘する声が多かったように感じました。次に電気代。6畳から10畳モデルの年間電気代を記しています。各社狙ったようにほぼ同じ値です。これは省エネ法で定められた目標値ギリギリで各社競っているからです。ただ冒頭で触れた2027年問題により、この電気代は今後多少改善傾向となる流れです。この電気代は基幹消費電力量というスペックから算出していますが、条件が東京木造住宅で10ヶ月の期間、夏は27度、冬は20度の設定をし、1日18時間冷暖房運転をした想定となっています。1日18時間は一般家庭で考えるとかなり長い部類に入りますが、一方で設定温度の冬の20度は肌寒く、かなり節約している設定と言えそうです。なお、設定温度は1度変えると電気代が 10% 変わると言われていますので、節電したい場合は風量を強くする方が電気代には優しいです。実際の電気代はどうなのか知りたい方も多いかと思います。これはシャチパンが家のエアコンの消費電力を毎秒24時間実測し続けたここ2年間のデータとなります。横軸が月、縦軸が電気代、白のグラフが昨年2024年、オレンジがおととし2023年のデータとなります。こうして見ると昨年の夏はシャチパン的にかなり暑く、冷房を長時間つけすぎてしまったのか電気代がだいぶかさんでいますが、一般的には夏よりも冬の方が高くなる傾向です。年間電気代は2年分でこのようになり、エアコンのスペック値と比較すると約4割から8割高くなった結果です。シャチパンは首都圏在住のマンション住まい、
設定温度は夏も冬も24度くらいにしていました。24度設定はかなり電気代に優しくない設定ですが、電気代を抑えたい場合は風量は自動、冷たい空気は足元に行きやすいので、夏場の風向き設定は水平。設定温度を1度下げるよりも風量を強く設定する方が節電につながりやすいです。参考にしてみてください。次に環境対応。ここ数年で気温が40度を超えるような地域も珍しくなくなってきました。室外機は外にありますので、この過酷な環境下でもきちんと動作するように、各社買いモデルにおいても対応を進めてきています。夏の環境では昨年三菱電機も対応し、晴れて全メーカー室外機の吸い込み温度50度まで動作保証されるようになりました。実際に気温が50度となる地域はありませんが、風通しの悪いところや日光の照り返しがあれば十分に考えられる温度です。暑さが厳しくなると室外機の温度が上がり、冷房の効きが悪くなることもあるので、対応範囲が広い方がいいでしょう。なお室外機は直射日光の当たらない日陰に設定した方がいいですが、濡れタオルなどをかけて風の流れを妨げてしまうと逆効果になりますので注意が必要です。一方、冬の季節では他社は注意モデル以上で対応することが多い中、ダイキンのみがマイナス15度対応と記載があります。ダイキンは過酷な環境での運転に定評がありますので、厳しい冬を迎える場所にお住まいであればおすすめできます。次に特徴です。昨年と大きくは変わりません。ダイキンの特徴は水内部クリーンとスイング圧縮機。水内部クリーンとは冷房運転で発生させた結露水で熱交換器の汚れを洗浄してからストリーマー照射し、カビや匂いの発生を抑える機能です。ストリーマとは同社の空気清浄機にも搭載されており、プラズマ放電によって発生する高速電子が空気中の酸素や窒素と結合することで分解素を生成。これがカビや匂いを酸化分解するというものです。ただしこの洗浄運転はそれなりに長く、また室温変化もあるので外出時などに行うといいでしょう。スイング圧縮機はダイキンが採用している圧縮機で、他社はロータリー圧縮機を使っています。ブレードとローラーが一体化されている構造により、金属と金属との衝突や摩耗が少ないので耐久性が高く、静音性にも優れているという特徴があります。次に三菱電機の特徴はフロアアイ、外せるボディ。フロアアイとは赤外線センサーのことで、これが床温度を測定、部屋の温度ムラを感知し快適運転するというものです。上位モデルほど複雑な動きはできませんが、下位モデルでの搭載は嬉しいですね。外せるボディはユーザーがパーツを取り外しお手入れができるというものです。上位モデルのようにフィルターカセットは取り外せませんが、前面パネルやフラップを簡単に取り外してお手入れできます。続いてパナソニックの特徴はナノ EX 内部クリーン。ダイキンと似ていますが、運転後に自動でスタート、結露水で洗浄した後乾燥、その後ナノ EX を充満させ清潔をキープします。すでに生えてしまったカビを除去することはできませんが、カビの成長を抑制することができます。他社と比較すると特徴としては少し見劣りするでしょうか。なお、運転停止後内部クリーンが始まりますが、あれまだ動いているなぁと再度停止ボタンを押してしまうと、クリーン機能が途中停止してしまうので注意が必要です。次に日立の特徴は凍結洗浄。同社の上位モデルに搭載されていた最大の特徴ですが、下位モデルにも搭載されるようになりました。熱交換器を結露水により凍らせ、蓄えた霜を一気に溶かし汚れを洗い流す機能です。結露水による熱交換器洗浄はダイキンをはじめパナソニックなど各メーカー搭載されていますが、凍らせるのは日立だけです。室外機にも対応しています。
実は結露水だけでは水の量が少なく、カビや油汚れといった粘着性のある汚れは落としづらかったり、暖房運転時はそもそも結露水が発生しません。そのため凍結により発生させた霜を一気に溶かすことで十分な水量が得られ、高い効果が期待できます。また通風路やフラップ、フィルターまでもがステンレス製で汚れづらいのも特徴です。フィルターも網目が細かくフラットなタイプです。日立は清潔性に最も力を入れているエアコンと言えるでしょう。続いて富士通ゼネラルの特徴は加熱除菌です。上位機種にも搭載されている人気機能です。結露水洗浄した後の熱交換器を55度以上に加熱することでカビ菌や細菌を除菌します。よく日立の凍結洗浄と比較されますが、カビは低温では成長速度が遅くなるだけで死滅はしませんが、熱には弱いです。一度生えてしまったカビという点では富士通の方が有利でしょう。ちなみにシャチパンは暑さや寒さにも弱い方ですが、長時間労働や急な休日出勤で死滅します。なお各社の洗浄機能によりエアコンが清潔に保たれますが、掃除が不要となるとはどのメーカーも謳っていません。掃除の頻度は落としてもいいのかもしれませんが、必要になりますので定期的な掃除は心がけた方がいいでしょう。ちなみにカビが生えやすい場所はエアコン内部の熱交換器、ファン、そして排水経路であるドレンパンになります。熱交換器だけではないので注意が必要です。続いて本体価格です。各社の6畳から10畳用買いモデルの家電量販店モデルと住宅設備用モデルの価格を記しています。住宅設備って何？と思われるかもしれませんが、家電量販店モデルは文字通り家電量販店で売られているモデル。住宅設備用モデルは工務店やハウスメーカー、ネットでの取引もあるモデルです。両者は型名も似ているのでややこしく感じますが、買いモデルにおいてはご覧の通り住宅設備用モデルの方が安い傾向です。特に安いのは三菱電機、パナソニック、日立ですが、買いモデルの住宅設備用エアコンは家電量販店モデルから機能制限をされていることがほとんどなので、安いからといって飛びつくのは少し待った方がいいです。機能制限項目はこちらになります。こうして見ると富士通ゼネラルは目立った機能制限なし、ダイキンはフラップの左右オートスイング運転がなし、安価な三菱電機、パナソニック、日立はだいぶ機能が制限されています。安いのは安いなりの理由があるのです。ここらの機能が不要でシンプルなエアコンが欲しいということであればいいですが、ご購入を検討中の方はこのような違いがあることを知っておくといいでしょう。なお機能制限を加味するとダイキンがやや高価で、その他メーカーは横並びといったところでしょうか。上位モデルはこれの 3,4 倍の値段がするのでだいぶお得感はあります。続いて口コミです。口コミ数百件分のデータをまとめました。総じてパワーに関しては各社満足されている方が多かったです。買いモデルだからといって使い物にならないということはないでしょう。一方、静音性に関しては各社不満の声が多めな傾向でした。ダイキンはエアコン世界売上高No.1を誇っているだけあり、非常に人気で耐久性、安定性が好評でした。また昨年から室内機のサイズが変わり、高さがコンパクトになりました。他社と比較しても設置性は高そうですが、その分前への出っ張りは少しあります。一方、悪かった意見としてはエアコン内部洗浄の乾燥時間が長いため少し生ぬるい風が出てしまい、せっかく冷やした部屋が暑くなった。それからこれは慣れかと思いますが、入りタイマーの使用がややこしいという声が少数ながらありました。これはパナソニックも同じ仕様ですが、入りタイマー予約するとその時間にリモコンの設定温度となるように最長1時間前から運転を始めます。
例えば前日22時に9時間後の設定、つまり朝の7時に設定すると6時から運転することがあるということです。設定した時間から運転させたいという方は少し混乱するかもしれませんね。続いて三菱電機です。お手入れがしやすいと好評でした。三菱電機は全機種通してユーザーのお手入れのしやすさに重点を置いています。それからモデルにもよりますが、室外機が他社より小さめなのもいいという意見がありました。また機能制限は多くあった住宅設備モデルですが、価格はだいぶ安いのでシンプルなエアコンとして喜ばれていました。悪かった意見としては、上下のスイング運転はありますが、左右のスイング運転が手動である点、それから各社そうなのですが、室外機が少しうるさいという意見が他社より多く感じました。次にパナソニックは最低出力運転がいいという声がありました。他のメーカーは最低出力が 0.7 から 0.8kW ですが、パナソニックは 0.4kW 程度まで出力できます。これの何がいいかというと、微妙な室温の時に普通はオンオフ運転を繰り返しますが、ギリギリまで室温を制御することができます。それからナノイーがいいという意見がありました。花粉や匂いに効果があります。またアプリも他社と比較して使いやすいと好評でした。外出先から遠隔操作できます。悪かった意見としては、ダイキン同様内部乾燥時に少し熱くなること。他社も同じですが、アプリの出来はいいのに住宅設備用は無線 LAN アクセサリーが別売りなのが残念という声がありました。続いて日立はパナソニック同様最低出力運転が好評でした。日立はパナソニックよりも高い水準の 0.2kW まで制御できます。これにより止まることが少なく、湿気戻りに多少強いでしょうか。湿気戻りとは梅雨や夏の時期に起きるもので、設定温度に到達し運転が停止した後もエアコンのファンが回り続けることにより、結露した熱交換器の湿気を室内に戻してしまい、部屋の湿度を上げてしまうというものです。それから凍結洗浄、ステンレス製の作りに清潔性を期待する声が多くありました。悪かった意見としては、室温設定が他社は 0.5 度刻みなのに対し1度刻みで残念という声がありました。せっかく最低出力運転のスペックが高いのにもったいない気がします。また一部ですが、水飛びを指摘する声、こちらの動画でも触れましたが、昨年外資に買収されたことで今後が心配という意見がありました。次に富士通ゼネラルは特徴でもある加熱除菌によるカビ抑制を期待する声が多くありました。また室外機の形状が他社と違い、奥行きはあるものの幅と高さを抑えた設計となっているので、狭い場所にも設置できたという声がありました。先ほどの湿気戻りも設定温度到達時にファンを停止する省エネファンという機能があるので、ある程度効果が期待できます。ただしファンが停止するということは空気の対流が起きなくなるので、エアコンの室温検知が鈍くなります。室温が上がって再度冷房がつくタイミングは少し遅れる可能性があるでしょう。悪かった意見としては、加熱除菌中は室温が高くなってちょっと暑い。日立と同様2025年に買収されているので今後が心配という意見がありました。ただこちらは日立のように外資系ではなく、日系企業のパロマに買収されたということで、 SNS では買収先が日系企業でまだ良かったといった声が上がっていました。最後に満足度です。これは現モデルから1個前のモデルを対象とした5点満点の満足度平均点数です。過去集計した結果からどう推移したか見てみましょう。横軸が時間軸、縦軸が満足度点数。満足度は買いモデルながら全体的に高めな傾向。やはり価格が安いのが大きいでしょうか。ダイキン、パナソニックは横ばい。そして富士通ゼネラル、日立、
三菱電機は上昇傾向でした。そんな中、今年もダイキンが最も高得点で、次いで富士通ゼネラルでした。ダイキンはこの業界のリーディングカンパニー。買いモデルであってもその人気は健在です。参考にしてみてください。一言まとめ。選び方としては、お手入れのしやすさ重視で室外機も小さめなものがいい方は三菱電機、ナノイーやアプリの使い勝手に魅力を感じた方はパナソニック、凍結洗浄やステンレス構造など清潔大好きな方は日立、カビ駆逐団体の方でさらに湿気戻り抑制もついているエアコンをお探しであれば富士通ゼネラル、最後に安定性耐久性に定評のある人気のエアコンであればダイキンが候補でしょうか。今回ご紹介した内容を踏まえつつ、量販店などで最終確認をしてみてください。それから本機をお持ちの方でご意見や使用感、2027年問題について思ったことなどもしございましたら、ぜひコメント欄にいただければなと思います。それでは今回はこの辺で、次回の動画でまたお会いしましょう。チャンネル登録、高評価よろしくお願いします。また見てくださいね。また見てね。